細田健一万歳万歳万歳。候補者の一本化に成功した新潟2区では自民党の前職細田健一さんが野党の2人を抑え圧勝。大きな勝利をいただきました。この大きな大きなご期待に応えるべく、もう全力で全身全霊を込めて当たってまいります。どうも皆さんありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。敗れた国民民主党の新人高倉栄さんは、これまで支えてくれた人たちに感謝の思いを伝えました。我が選挙戦に悔いなしという思いでございます。それも皆様あっての高倉栄、そして皆様のおかげさまだというところでございます。本当にありがとうございました。